では今回の後半戦ですね、配列変数を使ってみましょう。繰り返しの時にね、これを使うとすごい楽になります。で、ここではね、点数を入れるスコアという配列変数をね用意しています。それをね10人分値入れて処理をしてみましょうという課題に、ね、なっています。じゃあちょっと入力してみましょうか。7の5ですね。インクルードで、最初のところでもうスコアという変数をね、10個分用意してます。で、変数の宣言の時と一緒でね、その時に代入することも、初期化ね、することもできます。で、配列変数は、基本的にはね、イコールで代入できません。数が多いのでね、1回の処理で、代入することはできないんですけども、初期化の時に関しては、初期値をこれにしますよという設定になりますので、代入ではなくてね、そういう値でメモリを用意しておくという形になりますので、初期化の時に代入っぽいことをね、することはできます。代入と思ってもらって結構なんですけども、内部処理的にはね、最初の初期値をゼロにする代わりにこの値にしちゃいっていうだけのね、違いになってます。で、普通の部分ではこういうイコールね、配列変数のイコールは使えませんのでね、気をつけてください。ではここではね、平均点を求めると。で、そのためにはね、合計点出して人数分で割る必要があるので、合計を扱う変数をね、スコアアンダーバーサムという形で用意しています。で、ループ変数 i を用意します。で、i がね、0から10までと。で、1ずつ増えていきますよと。で、単文の場合はね、後ろカッコなしで書いていいので、こんなね、もう直に後ろにね、書くことも可能です。これでね、スコアサムがね、スコア括弧0、括弧1、括弧2の値が順々に足されていくと、スコア括弧0から9までですね、の足し算結果がスコアサムに入ってくるという形になります。でこれだと合計点ですね、10人分の合計点が出てきてしまいますので、10で割る必要があります。平均点は、よいしょ、パーセント D ですと。で、スコアサムを10で割る形ですね。平均点は68点ですという形になります。で、これ、イント型で扱ってて、最後もね、%D で表示してますので、イントですね、整数型の数字で出てきます。本当はね、平均点なんでね、小数点以下もちょっと欲しいなという気もしますけども、まあ、ここでは単純にもうイントで扱う形にしています。こういう形でね、10個分の足し算をね、1行で書いちゃうことがね、できます。はい。ではね、このプログラムをベースにいろいろと改良していこうと思うんですけども、まず課題7の5ですけども、今、これ10人分のね、成績扱っています。20人に増やしてみてください。で、変更したプログラムをね、提出してください。で、10人分追加ですね。10人から20人に増やしますので、10人追加しますけども、その点数はね、何でも結構です。とはいえ、同じ点数10個並べるのはちょっとね、かっちょ悪いのでね、なんかこれと同じような感じでランダムにね、10人分追加してみてください。で、どこを変えなきゃいけないか。いろんな場所を変えなきゃいけませんね。今言ってみて、ここが10個じゃダメですよね。20個になりますし、配列変数もね、変わってくるはずですし、これ求めるためのね、平均点の前段階ですね。合計点もね、10個じゃダメですよね。で、合計をね、平均にするときにもね、10で割っちゃったらダメですよね。いろんなとこ変えなきゃいけません。本当はこれだから全部ね、定数で用意しておくとね、1箇所変えたら全部変わるよなんていう仕組みになって、バグが起きにくくなるんですけどね、これそういう意味ではバグが出やすいプログラムです。例としてはよくありませんけども、まずはね、そういう地道なプログラムをね、やってみてください。で、そういうとこ全部変更して、出来上がったプログラムを提出してください。